皆さん、ずんだもんと申します。今日も元気に動画スタートなのだ。今日ご紹介するのはロシア。そう、あの広大な国、ロシアなのだ。実はロシアの国旗、赤白青の縦三色旗でしょ。あれ、オランダの国旗と一緒なんだって。偶然の一致なのか、それとも謎なのだ。興味津々でしょ。今日はそんなロシアに関するニュースを全部で5つご紹介するのだ。中でも特に注目なのが3つ目のニュースなのだ。ロシアに罪の代償を払わせる道は残されているという記事なのだ。ロシアの国際法無視、もう許せないって話なんだけど、このニュースめちゃくちゃ重要なのだ。一緒に見ていくのだ。広大なユーラシア大陸、ヨーロッパからアジアにかけて広がる国、それがロシアなのだ。首都は美しい歴史を刻むモスクワなのだよ。古くはロマノフ王朝の時代からソ連時代を経て、現在は連邦共和制を採用しているのだ。人口は約1億4000万人と広大な国土に多様な人々が暮らしているのだ。世界有数のエネルギー大国で、天然ガスや石油が主要産業なのだ。バレエやクラシック音楽、壮大な文学といった芸術文化も世界的に有名で、マトリョーシカも可愛らしいなのだ。現在、その国際的な役割や動向が常に注目されている、世界にとって重要な存在なのだよ。一つ目のニュースなのだ。ドローン戦に革命。ロシアの光ファイバードローンが戦場を席巻。ウクライナは追いつきに奔走。という記事なのだ。ねえ知ってる？今、ウクライナの戦場では、ロシアが新兵器の光ファイバードローンを大量投入していて、ドローン戦術に革命が起きているのだ。このドローンは、電子戦システムによるジャミングを全く受けないし、探知されにくいのが特徴なんだよ。ウクライナの技術者さんたちは、このドローンが最大 20km もの光ファイバーケーブルでパイロットとつながっているから、安定した通信で敵の補給路を精密に攻撃できるって説明しているのだ。ロシアがこの技術を大規模に使って成果を上げているから、これまでドローン戦でリードしていたウクライナは、今必死に追いつこうとしているんだ。でもね、ウクライナではまだ、この光ファイバードローンの集中生産が始まっていなくて、各部隊が手作りで作っているのが現状らしいのだ。テクノホーク社のエンジニアさんたちは、数ヶ月で追いつけるって前向きなんだけど、大量生産に持ち込むのが難しい課題なんだってば。それに、このドローンにはいくつか弱点もあるのだ。ケーブルを巻き取る装置が大きいから目立つし、重さのせいで積める爆薬が少なくなっちゃうのだ。操縦も普通のドローンより難しいし、森の中ではケーブルが木に絡まって切れやすいんだってば。それでも、ウクライナの軍人さんは、このドローンは戦場のすべてを置き換えるわけじゃないけど、間違いなく決定的な武器になるって言ってるのだ。だからウクライナは、自分たちでこの技術を発展させつつ、ロシアのドローンからどう身を守るかが、これからの戦争の行方を決める大事な要素になるのだ。二つ目のニュースなのだ。EU、対ロ制裁第18弾承認。ロシア原油価格上限引き下げも、という記事なのだ。みんなにニュースなのだ。EU がロシアへの新しい制裁パッケージ、第18弾を承認したのだ。これはウクライナでの戦争に対するものなのだ。今回の目玉は、ロシア産原油の価格上限をさらに引き下げることなのだ。これまで G7 が設定していた1バレル60ドルから世界市場価格の 15% 引きにするのだ。これは約 47.60 ドルから始まるのだ。この上限を超えて取引されたロシア産原油の輸送や保険を関連企業が提供できなくなるのだ。実は、この制裁案、スロバキアが一時的に反対していたのだ。でも、ロシア産ガス輸入の段階的廃止について EU から保証をもらって最終的に合意したのだ。さらにロシアが制裁を回避するために使っている影の艦隊と呼ばれる100隻以上のタンカーもブラックリスト入りなのだ。インドにあるロシア系の製油所や
ロシアの制裁回避を手助けしたとされる中国の銀行2両もターゲットになったのだ。他にも、ロシアの銀行との取引禁止や、軍事にも使えるデュアルユース品の輸出規制も拡大されるのだ。バルト海にある停止中のガスパイプライン、ノルドストリーム1と2が再稼働するのも防ぐ対策も盛り込まれているのだ。ロシア側は、この新しい制裁パッケージを分析して、影響を最小限に抑えるつもりだと話しているのだ。クレムリンの報道官は、制裁にはもう、一定の免疫ができて、慣れたものだとコメントしているのだ。EU の閣僚たちは、金曜日にこの新しい制裁を正式に採択する予定なのだ。ヨーロッパはウクライナ支援を諦めない、という強いメッセージなのだ。3つ目のニュースなのだ。ロシアに罪の代償を払わせる道は残されている、という記事なのだ。ロシアは今、国際法をぶち壊しているのだ。欧州人権裁判所も、ウクライナでのロシアの違反を認めたのだ。ロシアは国際機関から抜けたり、判決を無視したりしているけど、それでもロシアにちゃんとツケを払わせる方法は残っているのだ。ロシアは国際法を無視しても大丈夫じゃないって、実は分かっているみたいなのだ。だから、ウクライナへの賠償金や、戦争の制裁を解除しろって言ってくるのだ。でも、法律なんて知らないふりをするから、核を持つ国が義務を拒否すると、国際秩序の基盤が揺らいでしまうのだ。最終的な目標はロシアの体制が変わって民主的になることだけど、今は凍結されているロシアの資産を、被害者への賠償基金に充てるのが良い手なのだ。ロシアはこれに強く反発しているから、有効な圧力になるはずなのだ。これは復讐じゃなくて、正義を取り戻して、国際法の秩序を守るため、そして権威主義国家は人権侵害を許されないという強いメッセージを送るためなのだ。ロシアは多くの国際条約にまだ名を連ねているのに、わざと遵守しないのだ。もし世界がこれを見過ごしたら、権威主義の国は何をしても許されるって、危険な信号を送ることになるのだ。ロシアは今、中国やイランたちと組んで、自分たちの都合の良い新しい国際秩序を作ろうとしているのだ。実は、2022年より前は、ロシアも多くの判決に従っていたのだ。だから、今無視されている判決も、法的な義務としてずっと有効なのだ。だから、外交や経済制裁だけでなく、法的手段でもっと圧力をかけるべきなのだ。ロシアが国際法を守らなくても、被害者の名前や未払いの賠償は全部記録しておくのだ。いつかロシアが責任を取る日のためなのだ。すぐに民主化できなくても、政治犯の解放や国内の弾圧緩和など、小さな成果もとても重要なのだ。それが今の戦争を終わらせて、国際法の秩序に戻る道につながるのだ。ロシアのやり方を許したら、国際法そのものがなくなってしまうのだ。だから、ロシアに圧力をかけるのは、敵対することじゃなくて、権利や安全、人間の尊厳を守るための防衛行動なのだ。この責任は、私たちみんなにあるのだ。4つ目のニュースなのだ。米国、ロシア GRU に制裁、サイバー攻撃や欧州不安定化期という記事なのだ。米国が、ロシアの軍事情報機関 GRU とそのエージェント18人に、厳しい制裁を科したのだ。英国政府は GRU がイギリスやヨーロッパ中で混乱と無秩序を広げているで非難しているのだ。外務大臣は GRU のスパイたちがヨーロッパを不安定にしたり、ウクライナの主権を侵害したり、英国民の安全を脅かしているって言ってたのだ。プーチン大統領のハイブリッド脅威には負けないって強調していたのだ。今回の制裁は長年にわたる悪質なサイバー活動に関わった GRU の3つの部隊と18人の情報将校が対象なのだ。GRU はサイバー攻撃や情報操作でウクライナだけでなく世界中に混乱をまき散らしているのだ。制裁対象の中には元に銃スパイのスクリパリさんの娘さんにマルウェア攻撃を仕掛けようとしたエージェントもいるって言われてるのだ。それからイギリス国内のメディアや通信会社、エネルギー施設も狙っていたらしいのだ。
さらに、マリウポリへのミサイル攻撃で、民間人が避難していた劇場が爆撃されたけど、その攻撃を誘導するオンライン偵察にも CRU の部隊が関わっていたそうなのだ。本当にひどいことなのだ。5つ目のニュースなのだ。ゲレンジーク空港、2022年閉鎖以来初の商業便を歓迎という記事なのだ。みんな、聞いてほしいのだ。ロシアの黒海沿岸にあるゲレンジーク空港が、ついに商業便の運航を再開したのだ。ウクライナ侵攻後の空域制限で、2022年から3年以上も閉鎖されていたから、これは本当に大きなニュースなのだ。金曜日の午後、モスクワからアエロフロートのエアバスレイ321が無事に着陸したのだ。消防車が水をまいてお祝いしたり、たくさんの関係者や記者が集まって、盛大に歓迎されたんだって。空港は2022年の初めからずっと使われていなかったから、みんな待ちわびていたに違いないのだ。クラスのダール地方の知事さんも、観光客が多いこのリゾート地にとって、とても大事なことなのだ、って話していたのだ。今、クラスのダールには約40万人の観光客が来ているんだって。これで、旅行の計画も立てやすくなって、物流もずっと楽になるって喜んでいるのだ。ロシアの空港で2022年の閉鎖から再開するのはゲレンジークが2番目なのだ。最初のエリスタ空港はウクライナのドローン攻撃から安全と判断されて去年の5月に再開したのだ。他の空港はまだ閉鎖されたままだけど状況によっては再開するかもしれないって話もあるのだ。ゲレンジーク空港のターミナルは戦争が始まる数ヶ月前に改修が終わったばかりで、なんと60億ルーブル、約100億円もかかっているのだ。1時間に900人、年間100万人以上の乗客に対応できる大きな空港なのだ。イタリアの建築家さんが設計したとっても素敵な建物なんだって。観光客がもっとたくさん来てくれるといいなと思うのだ。多種多様な文化を持つロシアだけど、今日は光ファイバードローンなど新しい動きがある一方で、厳しい国際制裁や国際法遵守への強い声も聞こえてきたのだ。空港再開という明るいニュースもあったけど、これからも世界の注目が集まる国なのだ。今後の展開に注目なのだ。こんにちはなのだ。この番組では世界のあまり知られていない国や地域からちょっと不思議でちょっと感動するニュースをお届けするのだ。日本ではあまり話題にならないけど、世界には僕たちが知らないままの出来事や優しさや驚きに満ちた物語がたくさんあるのだよ。テレビでもネットでもあまり見かけない。けれど本当はもっと伝えられるべき小さな世界の声。そんな声を僕と一緒に見つけに行くのだ。さあ、一緒に知られざる世界の旅を始めるのだ。